はい、どうもニーナです。今日もスターウォーズバトルフロント2プレイしていきたいと思います。キャッシーク防御側やっていきましょう。今週末はね、週末イベントとして高速出撃ファストスポーンやってますので、再出撃の時間が早いということで、ちょっと目標を絞ってねプレイしていきましょうか。RT とガンシップに乗る。捉えてなくない？捉えてはいるか。なかなか撃ちづらいよね。ありがとうございます、ありがとうございます。もう一気に相当早い段階で詰めてるな。あの人を助けてあげたい気もする。見えねえ、見えないね。壊しちゃいたいね。でこれを拾ってこっちに撃っておく。ありがとう、なんか俺の盾になってくれて一人死んだよね。ありがたいっす、ありがたいっす。ここはガンシップに乗る。ただ敵の飛行機めっちゃ見えたから、あそこにいると取りたい。そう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 、味方の援護しておきたい。そしてこの遠回りはなんだね、もう飛行機にバレろと言ってるようなもんじゃないか。周回ルートがまだ遠いよ、届かないよね。届いてないんだよね。そうで、あんまり遠くの方でピュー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 やってると飛行機にバレちゃうんで、届いてないでしょ。届いてないんだよそういうところよ。あ、うまい。少しでね、ガンシップのレベルを上げていきたいという。当たってる？なんかあんま当たってなかったね。でもすぐ飛行機にバレちゃうんでね、ここはね、飛行機にバレてしまうというね、その悲しみがあるんですよ。切り返してくるスピードがまあある程度緩いとはいえ、こっちとらね、なんかよくわかんないあの待機時間ありますからね。誰もいないよー、届かないよー助けてよー。この周回ルートもうちょっとなんかなんとかならんかね。飛行機にバレるんですよ。なんとかこっちの飛行機がうまいこと展開してくれるみたいな神展開ない？神展開は厳しいか。ちょ、回復しよう。回復し、届かんのよねここここ届かんのよ。その辺なんかめちゃめちゃ反応はある。ありがとうございます。もうすぐ降ろされるとこだったところを助けていただいて。ちょっとあれだな、空白期間に入っちゃってるからうまく見つけて起こさないと降ろされちゃうぞと。どの辺にいるか見ときたいよね。降ろされちゃうぞっと降ろされちゃうぞと。バーティラリア難しいよねここ。ちょっと誰かガンシップのプロがいたらね、ここのうまい使い方、どこのタイミングで乗るのが一番無双できるのか教えていただきたいところであります。いたらいいな、アーティラリーのプロ。これはどっち、やばいね。ギリギリとこ置いといて突っ込んでくるでしょう。それを飛び越した上でフレンジか。真ん中開けられちゃったね。いやこれヒーローが開いてんのか。やべ、ヒーローのこと考えてなかったけれども、もうレイはいいと思うんだ。レイはいいと思うからアナキン使おうか。アナキン使っていこうか。いやちょっとヒーローっていうのはちょっと考えてなかったな。一人ただいるよな、いるよね。フル使っちゃったんだよね。うわうわ、いるいる、超絶おる。そして全くあれが効かないやつがおるじゃないか。引っ張っといて、引っ張られといて、2枚なんだよな。2枚は鬱陶しいね、2枚は鬱陶しいね。さすがにフリーズかけられてチョークかけられてみたいなパターンだとすぐ死ねるな。逃走、逃走してる場合かなこれ。味方のヒーロー、もう一枚味方のヒーローいないかな。いるんだったら見たいところだよね、味方のヒーローの場所を。ちょっと詰まってる。
正面から来ているぞと。ブレンジが来るか、まあ、それはあんまりダメージが取れないから、まあいいとして、あ、殺された。あんまり無茶はしたくないところ。味方のヒーローがそんなにはおらんのだよね。味方のヒーローがまだそんなにはおらん、うん、釣れてない、釣れてないんですよね。これちょっときついなちょっときついな。ちょっと待って、一人きついんだけどな。もう一枚いないかな、味方のヒーロー。部活の子として捕まるのは嫌だな。部活の子として捕まるのは嫌なんで、嫌がらせはします、嫌がらせはしますけど、しっかり見てんだよなしっかり見られてるんだよな。もう一枚、あ、味方来てくれた。よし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 、よし、何が来てるかは知らんが、何が来ている、痛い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 。これ味方何が来ているか捕まえたいよな。そこにいるのは分かってるけども、味方が危ないね。ヨーダね、はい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 、ヨーダ、マスターヨーダ、マスターヨーダと、ちょっと待って、ヨーダ、ヨーダちょっと待って、ね、仕掛け時考えようか。二人してうまいこと仕掛ける時間を考えよう。これ戻したでしょ、ち、戻した、位置が悪い。くそ、うまく分断してくれたのに悪いようだ。では待って、ではそれは死ぬんじゃないか。さすがにそんなに詰めてこないと思うんだよな。この段階で早めにジャンプして上登りたい。仕掛けどころだね、狙いどころは仕掛けどころと心得てるかだな。真ん中行きます、引っ張っていきたいところではあるが、こっちは兵力も上で倒して、ヨーダがだいぶ下がってはいるから、俺も下がりつつの、いや、RT 使う気だったからな。全然アナキンのこと考えてなかった。カードの構成もどうなってるのかちゃんと見てないんだよな。いるんだよね。かといって、これ以上無理しに行くと、やつがおるねんよ、二人。これはちょっと厳しいな。マスターヨーダもちょっと遠い。マスターヨーダもちょっと遠い。そして向こうもガツに仕掛けては来ないんだよね。こうなるとは関係ない。確かヒルク前とか出なくなる。レトビなくなっちゃったけど、どういうことこれ。ちょっとうちのあれはマスターヨーダどこ行った。マスターヨーダ、マスターヨーダ、マスターヨーダがマスターヨーダに会いたいなマスターヨーダに会いたいなっつって。で、向こうもあれ切り返しがあるから、あ、来た来た。そうですよね。我々は延々と睨み合いを続けてる感じになりますよね。上から来ている、ヨーダがいて、睨み合いだよな。ちょっと遅かったか、ちょっと遅かったな。チョークはいいんだけど、フルで合わせられるのが辛いとこだよな。ちょっと攻めづらいんだよね。うまいことこの辺をよいしょ、この辺をなんとかしなきゃいけないんだけど、ヨーダはあんまり来てはいない。ただ攻めないと打てないよね。そうなんだよな、我々がヒーローから逃げているとやばいんだよな。マスターヨーダ狙われてないか。マジか。あ、ナイス。どこにいる？もう一枚のあれを狙いに行きたい。
ほぼ俺の手柄ではなかったな。向こうもタンクがいるか。レトビが溜まってるから使った方が良さそうなんだけれども、どんなもんかな。誰も入ってない。なぜ今ので入らなかったグズグズ。レトビは誰もいないとこで押しちゃってるし、ひどいぞ。ごめんマジマジ久しぶりにアナキン使ったらこのざまですよ。危なかった。その2台のジャガーノートターボタンクがクルーザーの最後の守りとなる。とりあえず厳しいことは厳しいか。どこどっち行くかだ。どっち、二手に分かれるパターンですか。二手に分かれるパターンか。まあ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 、まあ、こっちの方来るね。こっちは多分来るぞ。こっち来ますね。こっちの方が手薄ですか。いるのは分かってんだけど、めちゃめちゃいる。ちょっと待って、これちょっと人数が少ないね。レトビを無駄に撃ったのが非常にあだになっていますね。パルパティンなんだよね。パルパティンがおるな。ちょっと待って、やったはやったけどこれはきついぞ。スタミナがなくなったぞ。置かれたくはないんだよな。これはやばいやつだよね。2対1か。これ見捨てていい捨てたいな。これ捨てたいな。オーバーは倒したけど、マスターヨーダ助けに来て。マスターヨーダ助けに来てほしいな。あ、マスターヨーダ一瞬助けに来てくれたのね。ありがとうございます。スライス。どこから現れた。味方はみんな死んでいる。なるほどね。ここで爆弾を置きには来るだろうから、まずいまずい。ヨーダ助けていや、さすがに無理があるな。さすがに無理があるでござる。ヨーダヨーダ置いてかないでくれいや、さすがに戦おうよ戦おうよ。あれ別になんとかなったっしょ。俺はなんとかなったと思うよあれ畜生、俺一人でも取り返しに行ってやる。ちょっとヨーダー見捨てないでよ。やられてるよ。いや大丈夫だったと思うよ。くっ使えない。どうしようどうしよう。この子のプランのこと何も考えてなかったけれども、ちょっとここはマスターヨーダの力を借りましょう。ジャガーノート守りましょう。いや、頑張ったつもりだったんですけどね。行ってるぞ、ダースボール行ったぞ。ヨーダヨーダ後ろからダースボールに入られております。マスターやるマスターヨーダやるマスターヨーダやる。マスターヨーダ俺の時にも助けに来てくださいよ。うわーこうなるんだって。二人でさ仲良く防衛すればよかったんじゃないのかな。よかったんじゃないのかな。ヨーダマスターヨーダマスターヨーダ、いやそうなるよね。
マスターヨーダそうなるよね。だから2人で戦おうと、あれほど2人で戦おうと誓い合ったじゃないか。痛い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 あれほど誓い合ったじゃないか。完全に形勢が逆転してしまったぞ。いやそこ2人がかりで守ってたらなんとかなったっしょ、なんとかなったっしょ。マスターヨーダいやもうレイ使いますよ。やばいやばいやばい、これ以上はもう多分やばい。負けたくない負けたくないんですよ。ここでしっかりと守りましょう。ここは怖いからな、ドロイデカとかああいうので一気にねブワーって詰めてきて置いてくるようなムーブの人絶対出てくるから。パルパティーンがいる。これ以上近づくな。ててててこれは置かれたくないんだよな、置いて引っ張られたくないんだよね。索敵しながら、なんかすげえ突っ込まれてない。置かれてる、置かれている、めっちゃ突っ込まれてる。バチバチじゃん、バチバチの殴り合いになっている、バチバチの殴り合いになって乗れない。これ解除に行かなきゃいけないんだけどさ、すげえきついな。両方置かれていく。誰かナイス、ベイダーとか来てなかった。オッケーオッケーオッケー、オポチュニストが効いていく。サイドは切れる前に裏まで行って切る。ごめんね、またガチなんです。いや負けたくない、ここまで来て負けたくなくない、なくない。奴らを感じる、来ている、こっちが危ない。とりあえずオポチュニストをかけて失敗していく。どこ行った、グズグズ。とりあえず守る、置かれる。待て将軍助けてくれ。これマインドトリックかけたいね。敵の位置はほぼほぼ把握してくれてると思うから、ロケットがどっち行ったかな、そっち、ロケットはそっち行った。余計なことした。いるよ、そこいますよ。逆サイ行ったかな、これ逆サイ行ったくさいな、敵逆サイだな。逆サイ守りが足りなくなった。そのアーマーにマスク、あこれは無茶なやつね、これはやっちゃいけない無茶なやつ、これはやっちゃいけない無茶なやつ。これはやっちゃいけない無茶なやつだが、置かれている、両方じゃないよね、両方だとまずいんだけど、ここいる、空振っていく。はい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 、索敵、解除してほしいところだけども解除していく。おいや、いつもの動画になっちゃったけれども、いやちょっと待って、マジさ、マスターヨーダに見捨てられなければもうちょっとさ、いけたんじゃない、いけたんじゃない疑惑ない。
わかんない。マスターヨーダの深きね、考えは、我々の想像を超えてるのかもしれないから、マスターヨーダのね、その心を完全に読み取ることはできませんでしたけれども、いや、アナキン結構頑張ってなかった？私のポンコツアナキンにしては結構頑張ってなかったかい？まあ、中盤逃げてたんで全然あれ、説得力はないのかもしれませんけれども。はい、ということでね。いや、なかなか辛い戦いでした。というわけで皆さんも、ファストスポーンイベント、最高速出撃イベント楽しんでみてください。というわけで、今回はここまで。ではまた次回。ご視聴ありがとうございました。また見てねー。